皆さん、Namaste。今日のモジュールの題は日本の年中行事です。最初に学習目的から入ります。本モジュールは日本の年中行事について紹介をしていくとともに、その歴史的背景なども学びながら知識を深めていくために大切です。日本には様々な年中行事があります。人々はそれらの行事を楽しみます。日本全国を見ると各地方で村祭りなどが行われます。各地方では一年中で一番の行事となるのはその村の祭りです。例えば青森のねぶた祭り、京都の祇園祭り、徳島の阿波踊り、長崎の精霊流し、秋田の生ハゲ瀬戸祭りなどがよく知られています。しかし、本モジュールでは全国規模で行われている年中行事に焦点を絞るようにします。最近では西洋の影響を受けたクリスマス、バレンタインデー、ハロウィンなどのイベントが若者たちの間で大きに盛り上がりを見せていますが、本モジュールでは日本で古くから行われている行事だけを取り扱うことにします。ポイントを申し上げます。日本の代表的な年中行事を知ること、日本人の生活のパターンを学ぶこともその目的です。同じように、日本の年中行事のしきたりなどを理解することは、日本の文化の理解するために大切ですね。3番は日本の年中行事の歴史を知ることです。特に伝統的な年中行事の場合。1、お正月。1年の最初の月に行われている行事を正月と言います。お正月にはその年の豊作や健康をもたらすとされる一年の神様を家に招き入れる行事ですね。お正月の前にはその年の神様を迎えるためにうちの内外を掃除し、お正月の飾りである門松や鏡餅を飾ります。1月1日の元旦を迎える時間になると、初詣に出かけます。初詣が盛んに行われるようになったのは、明治時代以降のことです。しかし、この時期、有名な神社やお寺には多くの参拝客が訪れ、一年の無事を祈ります。現在では明治神宮や川崎大師などへの初詣が増えています。お正月には家族や親族が集まり、病気と家内安全を願い、そしてお雑煮や
おせち料理をいただき、新しい年を祝います。2番、節分。節分とは本来、季節の分かれ目を指しており、24節気の立春、立夏、立秋、立冬の前日を指すものです。現在では旧暦、太陽暦の代わりに古代の人々は使っていた陰暦の正月に近い立春の前の日が最も重要です。そうされていることから、立春の前日の実を節分と指すようになり、2月3日頃に行われています。節分は中国で古くから行われていた儀式に由来しています。遣唐使により日本に伝わり、宮廷行事になりました。かつては鬼の目のつけた人を病気や災害をもたらす邪気に見立てて、弓と矢、盾などを使って追い払う行事でしたが、やがて豆をまく行事に形を変え、江戸時代には庶民の間にも広がりました。豆を鬼の目に投げつけ、鬼を滅する豆の語呂合わせに通じると言われています。これも一つの伝説ですね。現在では節分は鬼は外、福は内と唱え豆、つまり大豆をまき一年の無事を祈り、年齢の数だけ豆を食べるという習わしがあります。3番、ひな祭り。ひな祭りは3月3日にひな人形を飾り、生児の成長を祝う行事です。また、上司の節句、桃の節句とも呼ばれています。上司とは3月の最初の実の日のことを指し、古来中国ではこの日を薬日としてみそぎをする節日として人々は口や手足を洗い、自分の身代わりの人形に汚れを移し川に流していました。このことが日本へと伝わり、平安時代には人形を川に流す習慣があったと言われています。奈良平安時代の貴族たちによって宮中では曲添の宴が催されていました。このことをひな祭りの由来であるとされています。室町時代の流しびなを経て、江戸時代以降には人魚のような湖に流すのではなく、ひな人形を3月3日に飾り祝うことが広まりました。現在のように王朝風の姿で、男の子は衣冠と体、女は十人一重
という姿になったのも江戸時代のことと言われています。端午の節句4。端午の節句は5月5日に鎧、兜を飾り、鯉のぼりをあげ、勝負湯に入れるなど、男児の成長を祝う行事です。現在は子供の日として国民の祝日にもなっています。また、勝負の節句とも呼ばれています。端午とは月の初めの馬の日のことを指し、5という文字の音が5に通じていることから、5月5日を端午の節句と呼ぶようになります。5月5日に祝い、ちまきなどを食べる習慣があります。しかし、これは中国の紀元前3世紀、中国の紀元前3世紀の宋の詩人、屈原の命日がこれにあたり、中国で祝いがあったという習慣が日本にも到来しました。旧暦5月の初めは梅雨入れの時期で、この季節には菖蒲や蓮という香りの強い植物で毒気を払う風習が古くからありました。また、この時期は稲作にとって雨に恵まれた大切な田植えの時期であり、早乙女と呼ばれる若い娘たちが田植えの前に汚れを払うために菖蒲の葉っぱで吹いた小屋で身を清める行事として端午の節句の日に行われていました。前に汚れを払うために菖蒲の葉っぱで吹いた小屋で清める行事として端午の節句の日に行われました。もともとは女性のために催しでしたが、武家社会になると宮中で男児の祭りとして定着し始めます。菖蒲が勝負、つまり武を尊ぶに通じる、武を尊ぶに通じることや、男性社会中心の武家社会では、この時期に宮中で汽車の行事が行われていたこともあり、次第に武家の男児がたくましく育つための行事へと結びついていったと考えられています。鎧、兜と鯉のぼりを飾る風習が定着したのは江戸時代になってからです。徳川幕府は端午の節句を長い繁盛を願う重要な祝日と定め、鎧、兜や武士人形を飾っていました。鯉のぼりは江戸時代の中頃に裕福な町人たちが武士の風習を真似て発展したのです。中国の鯉が竜に変身するという登竜門の故事にあやかり、鯉のぼりは
あげられるようになりました。七夕は7月7日に行われます。また、七夕の節句とも呼ばれていましたが、七夕は献牛と食女、つまり織姫の物語が有名です。中国から伝わったこの物語と紀行伝という女性が裁縫や手芸の上達を願う習慣は奈良時代に日本へ伝えられました。献牛と食女の物語が伝わり、以前より日本では七夕爪という伝説がありました。7月7日の夜に神が降臨してくるので、七夕爪が旗を折り、神の衣を作り、神様に備え、人々の汚れを引き受けてくれるという伝説があります。七夕は中国の伝説や風習と日本の伝説が融合したものです。また日本で七夕と呼ばれているのは、旗織姫が由来であると考えられています。七夕では願い事を書いた五色の短冊を笹に飾りつけます。6、お盆。お盆は8月13日から15日、旧暦の7月13日から15日に祖先の魂を供養する行事です。お墓参りをし、祖先の霊にごちそうを備えて慰めます。ある説では、お盆はサンスクリット語のウランバナという言葉に由来するとされています。仏説裏盆経に見える裏盆の略語とする説も広く知られています。また、仏説裏盆経の内容は日本へ取り入れられ、平安時代中期では裏盆会として貴族の年中行事として催されるようになりました。そして裏盆会は室町時代になると戦乱や災害などで亡くなった多くの魂を救済する機会へと性格を強めていたようです。寺院での裏盆会は裏盆絵と言われますが、民間の行事であったり、祖先を供養する習慣と合わさり、変化の重ねて現在の盆行事へと形成されてきたと考えられています。7番、中秋の名月、つまり秋の月、旧暦の8月15日、陽暦では9月20日頃のことですが、満月を中秋の名月と呼びます。旧暦、つまり陰暦では、秋は7月、8月、9月の3ヶ月間を指します。8月はその真ん中にあることから、中秋と呼ばれています。
現代では中秋の名月が見える場所にすすきを飾り、月見団子と他のごちそうを作って飾り、里芋などを備える習慣があります。そして月を眺めながら鑑賞するという月見の行事のことです。中秋の名月を鑑賞する習慣は古代中国で行われていた月見の縁が日本へ伝わってきました。そして奈良平安時代の貴族がこの習慣を取り入れ、和歌や短歌などの歌を読むという華やかなお月見の縁が催されています。江戸時代になると庶民の間で広まっていました。江戸時代に月にうさぎがいて餅をついているというイメージが次の子守歌や遊戯歌として歌われたようです。うさぎうさぎ何見て跳ねる、十五夜お月様見て跳ねる。ちなみに月とうさぎの関係が多数の文化圏に見られます。例えばインドも月にうさぎがいると考えられています。さらに旗を追っている老婆も一緒にいると信じられています。日本と同じようにこれが子守歌は言うまでもなく、他の絵本や童話にも語られています。また以前から日本ではこの日に行われていた秋の豊作を祈願する初穂祭りとつながり、農耕行事として意味合いが強まっていました。この時期、里芋の収穫期にあたり、秋の収穫を祝う意味を込めて里芋を備えていたようです。